さーて今日も張り切って荷物を届けていくぞ。えいえいおー。しかしこの雪道では大変だな。うわー、雪が深くて大変だ。それそれそらいけ。雪道は危険がいっぱいだ。慎重に運転しないとね。わあ、柔らかい雪道を越えたら今度は硬い雪道だ。車体についた雪も固まっちゃって運転しづらいな。安全運転のためにも雪を落としに洗車に行こうっと。ふう、深い雪道のドライブはドキドキするね。景色もいいしちょっとした冒険気分だね。だけどすごく集中力を使うからこまめに休憩しないとね。おや、わあ、寒い。体の芯まで冷えちゃうよ。あー、忙しい忙しい。今年は雪が多いな。たくさんの雪道を走ってきたからもう慣れっこだよ。わあ、綺麗な景色だ。脇見運転は危険だけどついつい見とれてしまうね。うわあ、なんだ、雪に刺さっちゃったぞ。さあパトロールだ。異常はないかい。おっと、やっぱり雪道には注意が必要だね。集中して慎重に走ることが大事だぞ。おっと、ここも雪深いエリアだぞ。危険はないか注意深く運転していかないと。おっと、これは大変だ。鈴木キャリー君が雪に刺さっちゃってるぞ。さあどうやって助けようかな。よーし、このまま押しちゃおう。まだもう少し足りないな。よーし、雪から出せたぞ。キャリー君バックしてみて。バックだって。よーし、やったー、助かったー。雪道に慣れたと思って油断してたよ。助けてくれてありがとう、森林パトロールカーくん。体が冷えたなら焚き火で温まるといいよ。この先で焚き火を見かけたよ。そいつはありがたいや。森林パトロールカーくんも温まりに行こうよ。おーい、焚き火はどこだ。よーし、僕も温まりに行くぞ。まったく固まった雪が邪魔で走りにくくてしょうがないよ。ようやく滝を発見したぞ。よーし、行くぞ。さあ着いたぞ。それ、冷たい。よーし、これですっきりだ。だけど体が冷えちゃったよ。こんな綺麗な雪の中でキャンプができて幸せだな。おっと、こんなことは朝飯前さ。また体が冷えちゃったよ。よーし、焚き火で温まりに行こうっと。ここだここだ。よいしょっと。わー、これはあったかいや。雪の中での焚き火ってなんだか贅沢だね。寒い寒い。体がすっかり冷えちゃったよ。わー、あったかい。これは最高の焚き火だね。お邪魔します。僕も暖を取らせてもらっていいかい。やったー、焚き火を発見だ。なんて暖かいんだ。冷えた体が生き返るよ。さあ着いたぞ。景色もいいしあったかいし、やっぱり焚き火は最高だね。さーてしばらく温まったら活動再開だ。それじゃあまたね。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくね。